歴史が変わります。実現するはずがないと思われたことを、この男は我々に見せてくれます。振り返れば大きで分かれたその道に、丸藤はついに足を踏み入れました。デビュー10周年、憧れていたそのベルトはプロレス界の新たな扉を開ける鍵となりました。丸藤が持つのは全日本プロレス世界ジュニアヘビー級のベルト。今宵健太の持つ GHC ジュニアヘビー級のベルトと2本が並びます。ノア史上初めてのダブルタイトルマッチ、世界ジュニアのベルトが今ノアのマスコに上がります。丸藤直美セリングイン。歴史は繰り返す。8年前のデビュー戦から2人の物語は始まっています。先輩丸藤の背中を追いかけた健太、次第にその距離は縮まり、健太は丸藤のパートナーとなりました。さらに2人の関係はライバルとして加速し始めます。ノアの中心に向かって。2006年10月29日 GHC ヘビー級タイトルマッチ、ヘビーのベルトをジュニア同士で争った戦いは、その年のベストバウト、伝説の一戦となりました。高々と掲げた青のベルト、あれから2年、あの興奮が再び、2人が武道館の中心に立ちます。今2本のベルト、そして健太と丸藤がノアの中心に立ちました。試合前に全日本プロレス内田雅之様より選手権宣言でございます。そして GHC ジュニアヘビー級選手権ダブルタイトルマッチが行われます。認定賞、この試合は GHC タイトル管理委員会が認定する。そして今回メインレフェリーは PWF 公認レフェリー和田恭平、サブレフェリーは GHC タイトル管理委員会公認レフェリー西永修一が務めます。ノア史上初ダブルタイトルマッチが今宣言されました。沿岸レスリング同盟会長長谷宏代表、続きまして両チャンピオンにチャンピオンの名は変換でございます。第27代世界ジュニアヘビー級王者の丸藤、そして第16代 GHC ジュニアヘビー級王者の健太、それぞれの手からベルトが一度変換されます。さあこの2本のベルトはどちらの腰に巻かれるのか。異様な興奮感に包まれました日本武道館です。GHC ジュニアヘビー級並びに世界ジュニアヘビー級選手権試合60分一本勝負を行います。ワンコーナー世界ジュニアヘビー級選手権者210ポンド丸藤直道。第27代世界ジュニアヘビー級王者丸藤直道。裏方コーナー GHC ジュニアヘビー級選手権者195ポンド16代 GHC ジュニアヘビー級王者ケント、レフリー和田恭平、日本武道館に恭平コールが沸き起こりました。特別ルール、場外カウントは10カウント、そしてメインレフェリーは BWF 公認レフェリー和田恭平によって騒がれます。特別ルール場外カウント10カウント、これが試合にどう影響するか。さあ丸藤と健太、その物語が今一つのゴングによって始まります。歴史を変えるゴング、 GHC ジュニアヘビー級選手権 GHC ジュニアヘビー級選手権ダブルタイトルマッチ、健太対丸藤直道。ゴングを聞いても動かない健太と丸藤、そう二人を呼ぶ声が今一つになり、混然となって日本武道館を包みます。
度もこう組み合ってきましたが、ダブルタイトルマッチ、今プロレスの歴史を変える2人がこのノアのマットの中心でコンタクト。さあクリーンがするか。ブレイクアップ、ブレイクアップ、ブレイク。和田恭平レフリーのもと今2人がクリーンにブレイクしました。さあこの放送の解説をご紹介しましょう。世界ジュニアの前身 NWA 認定インターナショナルジュニアヘビー級王座にも輝きました三沢光晴選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。三沢さん、はい、まずはこのダブルタイトルマッチ、はい、どんな思いで今ご覧になっていますか？そうですね、まあ客と一緒でワクワク感で見てますよ、ね、なるほど、はい、それはやはり期待感ですか？そうですね、もちろんありますね。まあただやっぱり、ね、まあやっぱり一番、ね、怖いのは怪我しないで終わってくれればなと思います。はい、ハイテックかわした、一つ距離を作りました。まあやはりこの健太と丸藤がシングルマッチを行うととても激しい試合になりますからね。そうですね。さあそして三沢さん、はい、代理ここで伺いますが、全日本プロレス世界ジュニアのベルトが今ノアにこういった形で戻ってきました。そうですね、はい、それはいかがですか？まあいかがですかというので一番困るんですけどね、まあ、僕も持ってたことありますのでね、はい、まあ、懐かしい感じですよね。スピード変わってきた、テクドロップキックをかわした、ミドルキックもかわして距離ができた。武道館はこれを待っていた、丸藤と健太を待っていた。丸藤はもう本当に何をやらかすかわからないという感じですね。そうですね、デビュー10周年の区切りとしてこれまで憧れていたベルトを取りたい、そう語って単身全日本プロレスへ乗り込みました。かつて自分が所属していたその団体から憧れていた世界ジュニアヘビーのベルトを持ち帰り、なんと初防衛戦をこのノアのマットで行うという丸藤。バックを取った健太、第27代の世界ジュニアヘビー級王者として丸藤はこのマットに上がっています。対する健太は GHC ジュニアヘビー級王者、第16代王者として今回上がっています。ダブルタイトルマッチ、つまり勝った方が2本のベルトを腰に巻くことができます。ノア史上初ということで、これはプロレス界にとっても非常に珍しい快挙ということになりますね。まあそうですね、あんまり滅多ないことですね、腕を取り合ったこの両者、一回転して序盤から素早い攻撃になっています。サミサーさん、この健太と丸藤、どんな戦いを期待しますか？そうですね、まあ、やっぱりね、ちょっとまだ見てる、お互い見てる節がありますよね。まあ、様子がかりというか、試合前お互いに緊張しておりまして、そうですね、健太はその緊張を通り越しているというところまで言っていたそうです。やっぱりメインイベントっていうのはやっぱりそれなりに精神のプレッシャーがかかりますよね、はい。まあ、そして健太と丸藤と言いますと、なんといっても2006年の10月29日 GHC ヘビー級選手権をジュニア同士で行ったという2人ですね。そうですね、その試合は2006年のプロレス大賞ベストバウトにも選ばれました。まあ、伝説の一戦となった試合です。カバンへ入った和田恭平のレフェリング、マットを一つ叩きました。手を取ってグラウンドに持ち込んでいきます。まあ、このグラウンドテクニック、やはり丸藤に一つ分があるというところでしょうか？まあどうでしょうね、逆に今ケンタの方が攻めさせてるって感じかも分かりないです。攻めさせて、はい、そこら辺は、まあ、本人じゃないと分からないですけどね。首を捉えているところを、まあ、和田レフェリーが非常に近くでジャッジをしているというところです。高速のミドルキックをかわしてきました。どうでしょう、このケンタの蹴りも素早いですが、丸藤はそれをかわしています。そうですね、まだお互い余裕は持ってますよね、よく見てますよね。これまで集中力は欠けてないですよね、まだ。まあ、8度のシングルマッチを行っています。そのあたりお互いの手の内を知っているという部分もあるんでしょうか？そうですね、手の内を知っているとまあやりやすいようでやりにくいという複雑なところですね。やりづらいところはどんなところですか？やっぱり自分の手の内を分かられると次に、ね、出すものが奪われちゃいますね。
こういったその通常こう来るだろうというところの裏を書いていくわけですね。そうですね、裏の書き合いですよね。だから、はい、まあ、そこら辺でもやっぱり神経使いますよね。膝を落としていくケンタ、カウント2つで返していきます。強烈なキックを放っていきました。初シングルは2000年の5月24日青森でした。その初シングルというのは健太、まあ、当時は小林健太の正式デビュー戦、20分日本勝負、試合時間は11分27秒という試合でした。三沢さん、この試合をご覧になっていましたか？そうですね、見てました。どうでしょう、あの試合をした2人が今この武道館でメインを飾っているというのは。いや、本当楽しいことですよね。やっぱりそうなってほしいと、ね、思ってましたし、はい、うん、そして、まあ、三沢選手といえばこの2人から GHC の挑戦を受けているという人物でもあります。そうですね、はい、丸藤からは2006年の12月と2007年の9月、そして健太はニューヨーク大会で11月に、まあ、三沢さんに挑戦しているということですが、はい、タイトルマッチでのこの2人の強さ、怖さ、どんなところでしょうか？そうですね、やっぱりあの気を抜くとね、やっぱり怖い技がありますよね。うん、まあ、たまたま僕の場合はね、あの体が大きい分だけ勝てたというようなもんですよ。三沢選手をしても怖い部分がある。ありますね、やっぱり健太の恐ろしい部分、怖い部分どこでしょう？そうですね、まあ、どちらにも言えるんですけどね、はい、どんな体勢からでもやっぱり技が出せるんで。なるほど、そこら辺が強い強みでしょうね。そして丸藤は、まあ、丸藤もそうですよね、やっぱり僕にはこういうタイトル戦では大きい試合に限ってやっぱりね、新しいものを出してきますんでね。そうですね、そこら辺がちょっと怖いと。押すと足をかけようというところですが、サードブレイクはなりませんでした。まあ、丸藤は確かにそのタイトルマッチで必ずと言っていいほど我々を驚かせてくれます。トップロープを越えたミサイルキックですとか、そしてポールシフトを初披露したのもこの2年前の GHC ヘビー級の試合でした。今日ももしかすると何か隠し玉を持っているのかもしれません。分かんないですね。さあ、丸藤が今ニュートラルコーナー上背をかけています。ナックルパートをストバックに入れました。健太が押し込んでいきます。 GHC ジュニアヘビーと世界ジュニアヘビーのダブルタイトルマッチです。健太は GHC ジュニアのベルト、そして丸藤は全日本プロレスから持ってきた世界ジュニアヘビーのベルトをかけてのこの一戦です。対角線に振った足で迎撃は丸藤、おっと側頭部かわした、足を挟んでホイップしない、この辺りの切り返しですね。うまいですよね、はい、一気に流れを変えようというところ。対角線、全体重を預けたエルボーを放っていきました。加速するハイキックでカウンタードロップキック、打点が高い丸藤。さあ、健太が場外に行った。ここで動きがあるか。2年前の GH ヘビーでは鉄柵越えのラ・ケブラーダを放ったという丸藤です。さあ、また何か狙っている、トラスキックの、あーと飛んでいこうという足元を健太足払いしました。丸藤は今の動きを予想できていましたか？できてないんでしょうね、はい、まあ、健太は読んでたんでしょうね。丸藤がこう来るだろうというそのムーブメントの先を行きます健太。さあ、そしてこの試合ですが特別ルール、場外カウントは10カウント、そうです、ね、通常の半分ということです、はい、現在6まで来ました。この辺りどういった影響が考えられますか、三沢さん？そうですね、やっぱり、いつもの感覚で、ね、やるとちょっと足元使われますよね。やっぱり10秒だと微妙ですね、ダメージを残さずに、ね、戻れるかってい う,、はい、っていう微妙なところであると思いますし、ね、なるほど、20であればまだ休憩、ね、少し体を休められる、はい、それができないというところがさあどう影響するか。スワンダイブを1回転ムーンサルト、90度回転ひねりを入れました。このただのムーンサルトを見せないという丸藤ですね。そうですね、まあ、そしてこんなにこだわりがあるんでしょうね、はい、人と違うことをやりたいっていうのがあるんでしょうね。そして今桃田光雄選手が映りましたが、まあ、この世界ジュニアのベルトですけれども、現在ノアに所属している中でも歴代王者がいます。桃田光雄選手は第8代89年の4月に取りました。そして現在レフェリーのマイティ井上選手、マイティ井上さんは第5代の王者、89年1月、さらには小川義成選手が第14代、17代、19代、
さらには菊池剛選手が96年に第16代王者として輝いています。非常に歴史のあるベルトです。さあそしておっと一回転、ロープをまるで鉄棒のようにくるりと使いました。リングの中から攻撃が来るように思われて外から、そうですね、今ちょうど片足で軸足で立っているところだったんでね、はい、ちょっと効いたと思いますよね。なるほど、この健太のテーピングをしている左膝の方ですか。そうですね。さあそして丸藤が狙っているスワンダイブ、やっとスワンダイブではない、一つタイミングを外して足を取った。今滑ったんだと思います。なるほど、はい、そしてそこからすぐにフォローしますね。そうですね、まあ、そこら辺がうまいところですよね。はい、丸藤が10周年の区切りとして昔から憧れだった世界ジュニアヘビーのベルトを取りました。まあ、まだ全日本所属だった頃は挑戦できるキャリアではなかったですからね。そうですね、はい、実力がまだねなかった時ですね、やっぱり。まあ、その頃からやっぱりでも、ね、いずれはと思ってたんでしょうね。そうですね、ベルトを取った時にはそのベルトに顔をうずめるというシーンもありました。さあ痛めた膝に攻撃の照準を絞ったという丸藤です。まあ、丸藤もその世界ジュニアのベルトを取ったときはやはり考えつけていてですね、憧れのベルトということだったそうなんですが、現在はこのベルトを使って何か面白いことをしたいということを語っています。丸藤であればやりかねないということですね。まあ、やっぱり取っただけでは満足しないというところでしょうね。はい、今回全日本プロレスではなくこのノアのマットで初防衛戦を行っています。丸藤です。さあそして健太が今この苦しい膝攻めの状態からロープブレイクに行きたいというところですが、もう肩口のあたり汗で光っています。先ほどの膝の攻撃かなり効いているようですが。そうですね、健太としてはやはり蹴りがありますので、このダメージがかなり影響してちょっときついと思いますね。今サードロープを掴みました。ロープブレイクです。健太と丸藤ダブルタイトルマッチ。丸藤のキャリアは今年でちょうど10年、そして健太は現在8年5ヶ月というキャリア。最初は先輩後輩という中でした。そしてそのうち今健太が丸藤の背中を追い、初代の G1 ジュニアタッグのパートナーとしてこの2人が組んだということになりますね。まあ、あの当時は丸藤が健太を抜擢したという形でしたが、そうですね、まあ、あのタッグの中でどうでしょう、健太の成長というのは三沢さんからご覧になって。まあまあ日に日にやっぱり目に見えて、ね、はい、成長が見て取れた選手でしょう、ありましたね。さあそしてロープ、トップロープ沿いにまさかここからその痛めている膝をドラゴンスクリューを持っていった、悶絶する健太。三沢さん、痛めている膝にあの技というのはどうでしょう。まあ、有効的だと思いますよ。健太は立ち上がることができません。まあ、後々の影響が出てくるかというところでしょうね。やっぱり、はい、足寄りの攻撃はやっぱり後々きますよね。蹴りにはもちろんどうでしょう、そのスープレックスあるいは他の技にも影響してきますか。そうですね、やっぱり踏ん張りはちょっと効かなくなりますよね。前回2年前の GHC ヘビー級の時には健太の首を攻めていったという丸藤ですが、まあ、今回は直接この足を攻めている丸藤です。健太と丸藤はこれまでシングル対戦成績が全8戦中丸藤が7勝1敗、まあ、先輩であるというところから見てそれは仕方がないのかもしれません。2000年5月から始まりました健太のデビュー戦、そして2001年、健太が右肩の怪我で4ヶ月間欠場した時の復帰戦の相手も丸藤ということです。さらには丸藤が GHC ジュニア王者として第3代の王者に輝いた時にも一度シングルマッチを行っています。あの辺りから健太はキックスタイルに移行したと。そうですね、それで変えましたね。はい、そこから健太の快進撃が始まりました。そうですね。さあ試合時間が15分を経過、後ろから前から蹴っていくという健太です。まあ、ただやっぱ自分でも痛みがきますよね、あんだけ痛みられ痛みつけられた後ですからね。今左膝を攻撃を仕掛けた健太が抑えているという状態です。
そしてまあキックスタイルに移行したケンタ、その後2003年の7月に初代 GHC ジュニアタッグ王者になりました。さあ場外カウントが10という特別ルールが敷かれています。このダブルタイトルマッチ、やはり戻るのに意識はあるようですね。そうですね、戻ってきました。カウンターで膝に蹴りを入れた丸藤、これは意表をついた。足がダメならば今度はラリアットでというケンタ。共にタッグのベルトを巻き、そのうち2人はライバルになりました。GHC ジュニアのベルトもかけました。そしてヘビーのベルトもかけました。今日はそれぞれの持つベルトをかけてダブルタイトルマッチを迎えています、ケンタと丸藤です。さあこの体勢から後ろに持っていった、ダブルアームスープレックス、コーナーパットに打ち付けました。さあさらには膝蹴りを見舞っていくか、ブサイクへの膝蹴り、クリーンに決まりました。ケンタがこの段階で打ってくる。カウント2つ、試合時間が15分経過したところでまずはブサイクの膝蹴りを仕掛けてきました、ね、そうですね。これはどうでしょう、少し早めという気持ちもしますが、どうでしょうね、ケンタは、ね、早めにいいと思ってるのかもわからないですし、ね、なるほど。現在15分です。この15分からの試合の組み立て、どんなところがポイントになりますか。まだでも丸藤は、ね、決定的なダメージは負ってないと思いますので、まだ手の内は出し切っていない、まあ、仕掛け的には早いかもっていうところはありますけどね、はい、ここからその試合のスピードが速くなるかもしれません。足を使って、さあ前から膝、顔面に膝、そのショックで丸藤の体は場外に落ちていきました。決してでも15分というのは早い時間ではないですから、ね、危ないよ戦いの中では、ね、はい、前回この2人は35分を超えるという GHC ヘビーの戦いを行いました。さあ2人が場外へ落ちました。セット両者が場外リングアウトになりますと、世界ジュニアのルールでは王者防衛、しかし GHC の場合はレフェリーのジャッジの後に再試合ということになります。場外カウントが4まで来ました。しかし2人はこの場外での攻撃をやめません。傑作を使った、5まで来ました。残り5つ、ケンタはまだ戻らない。まさかまさか、どうするんだ。傑作を使った、傑作の外に行きました。さあ和田恭平レフェリーがケンタをリングに戻せ、戻ろうというふうにアピールしますが、丸藤はまだ鉄柵の外、和田レフェリーがカウントをしませんので場外カウントは進みません。5のままです。さあそして首をこらえた、背中あるいは首にダメージを与えていこうというケンタです。この2人が場外に来ますと何か危険な匂いがしますね。そうですね、何か仕掛けるのかなっていうのがありますけどね。まずはここはケンタは丸藤を戻しました。さあ今の場外の攻防で丸藤はダメージを受けたか。和田恭平の手がマットを打ちます。カウント2つです。互いに初防衛戦となっていますこの試合、まあ、勝てば団体の垣根を越えたジュニア2冠、まあ、そしてこの試合の勝者、つまり世界ジュニアのベルトを勝ち取った方が次期タイトルマッチがすでに組まれています。11月3日両国大会、近藤修司が挑戦を表明しています。首4の字に移行しましたケンタです。この丸藤の体力を奪っていこうというケンタ。この日本武道館からは丸藤、そしてケンタを呼ぶ名前がゴブゴブといったところで、この2人に声がかけられています。2年前のベストバウト、その同じカードが組まれました。今回のこのオータムナビゲーション最終戦です。三沢さん、はい、20分というのがあっという間に過ぎました。そうですね、はい、60分の一本勝負で行われますダブルタイトルマッチ、まあ、本人たちは聞こえてるかどうかですよね。あ、やはりそれは耳に届かない場合もありますか。ありますね、やっぱりそれだけ試合に集中しているというところです。試合時間は20分を経過しています。
前回の GH ヘビーのタイトルマッチが35分34秒という戦いでした。これは GH ヘビーの歴史の中で最も長い試合ということになっています。さあ流れ式、いやこれはリングにおっとおっと顔面に少し変則的な形で蹴りを入れました。さあそしてコーナーカット、後ろから膝を打ちつけて顔面に攻撃していきます。こういったその一つ一つの技は細かいですが、どうでしょう丸藤のこういった技というのは。聞いてると思いますよ。丸藤はこの2年間で、まああいったなかなか他の選手が見せないムーブメントを見せるようになりました。ね、トリッキーな動きを使いますよね。どうでしょう対戦相手として選手の立場から見て三沢さん、この丸藤の攻撃というのは。まあ嫌ですね、いや相手としては。それはもちろんその肉体的なダメージもあるでしょうが、メンタル的な面ではどうでしょう。もうありますねやっぱりね、こういったところでじわりじわりとその健太に肉体的にも精神的にもダメージを与えていくという丸藤です。あのベストバウトから2年が経ちました。その2年分の成長をお互いにリングの上で発揮したいと語る両者です。今右足がサードロープにかかりました。ケンタロープブレイクです。まあ、この2年間ケンタはノアのジュニアの中で活躍してきました。そして丸藤は、まあ、ヘビー戦線にも挑戦するという、そうですね、この2人の2年間の道のりというのは違う道でしたね。まあそうですよね、はい。まあ、ただでもどっちも成長を、ね、してますので、ね、はい、どっちがいいのかちょっと、まあ、分からない。まずこの試合一発目の知らぬい完勝。さあケンタ返せるか。その成長の証がこのマットに出ると考えてもいいですか。そうですね、一発目の知らぬいを出しました。さらに丸藤はもう一発連続で狙っていきます。これはケンタかわしました。顔面へのキック、ケンタ見ていく。さあセカンドロープから、あこれはよく見ていた、首を捉えました。相手の一歩先を読んでいくというケンタと丸藤です。ケンタがこの試合丸藤から勝利を収めますと、2006年の1月22日 GHC ジュニアヘビー級のタイトルマッチ、ケンタの防衛戦以来ということになります。さあロープに丸藤の体を吊るして、さあケンタが何を見舞っていくか。ニュートラルコーナー、ケン丸藤が取っていった。コーナートップにいるケンタ場外に落としていきました。三沢さん、これは危険です。頭部でしょうか。丸藤は見てましたね。まあ、死んだふりと言いますか。そうですね、はい、どうでしょう、ケンタはあの高さから落とされましたが、落ちたとかはちょっと見えなかったんで、わからないですけどね。先ほど後頭部を押さえているようなシーンもカメラは捉えました。さあ丸藤が場外のケンタを迎えに行った。まだリングには戻りません。リングには戻らない。鉄柱に打ち付けていきます。放送席の前、丸藤が後ろから狙っている。鉄柱胸元を打っていきました。丸藤の90キロの全体重を乗せていきました。ケンタが、いや胸あるいは喉のあたりでしょうか。そうですね、息は詰まなきゃいいですけどね。サブレフェリーの西永が今そのケンタの意識を確かめました。場外カウントが数えられます。特別ルールは10カウントです。この試合、はい、カウント5まで来ました。あ丸藤が場外のケンタを戻しました、はい、これは三沢さん、やはり場外ではなく、そうですね、あくまでも中で決着をつけたいと思ってるんでしょうね。やはりその勝ち負けだけではない何かが2人にはあるんですかね。まあ、もちろんあるんでしょうね。先輩後輩からパートナーになりまして、そしてライバルへと2人の関係は昇華していきました。ノアファンだけではなくプロレス界その全ての人が注目する一戦です。ダブルタイトルマッチ 10.25 日本武道館です。試合時間は25分を経過しました。ここまでケンタはブサイクへの膝蹴りを出しましたが、
まだゴートゥースリープあるいはタイガースプレックスまだ出していません。そうですね、出してないですね、はい、そして丸藤も知らぬは出しましたが、まだそのポールシフト奥の手は抜いていません。そうですね、あなんと顔面にその全体重を乗せていきました。いやこのようなえげつない攻撃は見たことがありません。両足でしたね、はい、たまらず顔を覆いますケンタ、場外へと一旦エスケープ。非常になりました丸藤直道。さあそして丸藤が距離を取っている、何か狙っている、何か狙っている、スライディング放送席前、そして場外のケンタを丸藤が捉えた。何を狙うのか、その刹那何が起こるかわからないこの2人。さあ丸藤が捉えた、そこには鉄柵があるか、垂直落下のフレンズソフト鉄柵、当たりました。これもひらめきでしょうか。まあ、丸藤はエプロンサイドに DDT というような変則の技を持っていますが、はい、鉄柵に垂直落下というのは今まで見たことがありません。今健太がその右肩のあたり全体重が、まあ、鉄柵の上に乗っかったわけですから、はい、今日本武道館からは健太コールが巻き起こっています。場外カウントが数えられました。早くも4つ、体力を回復させる暇はありません。ケンタコールがそのケンタの背中を押しました。リングに戻ってきます。まあ、変な風に一番行かなければいいですけどね、はい、やはりこれだけ激しい技、危険な技になりますと負傷怪我というのが危険されます。おっと全体重をまたもやケンタの顔に乗せた。反則カウントギリギリでかわしていくというところですが、ケンタの顔面あるいは喉、肩のあたりに攻撃のこう照準を絞っているという丸藤です。三沢さん、この10分間ほど丸藤が非常に押している印象を受けま す、ね、張り手合戦になった打撃戦だ。ぐらついたダウンをしたのはケンタ。あまりケンタがこう打撃ですぐにダウンをするというシーンは見ないんですよ。首に来てるのか分からないですね。ちょっとなるほど、手の方にしびれが来てるかもしれないですね。そういったところはどうでしょう、丸藤は狙っていたんですか。まあ、結果的にそうなったところも大きいと思いますけどね、はい、ケンタが苦しい戦いを強いられるようになりました。さあケンタとしてはここからどういった展開に持ち込みたいところでしょうか。見逃せないところですよね。ドライバー苦しい展開流れになってきたケンタ。さあカウント2つで返します。丸藤としてはここで一気に畳みかけていきたい。そうですね、互いのベルトが初防衛戦ということになっています。ケンタは GHC ジュニアヘビーのベルト、丸藤は世界ジュニアヘビーのベルトです。ケンタここは大変大きいですよね。台所でしょうね。まあ、そこでチャンスを見逃さないでいくしかないでしょうね、はい。まあ、ケンタはその蹴り一発で流れを変えるということもあります。持ってますからね、やっぱり持ってますよね、はい、そしてあの今和田レフェリーがサードロープを蹴るという仕草がありましたが、はい、あまりあのノアのレフェリングではああいうシーンは見ませんね。そうですね、まあ、基本的にはあの足首以上出ないとダメなんで、そのあたりはその和田恭平ならではの厳しいジャッジングが行われています。メインレフェリーは PWF 公認レフェリーの和田恭平、そしてサブレフェリーは GHC タイトル管理委員会公認レフェリーの西野が務めています。試合時間は30分経過しました。60分の一本勝負です。もう30分が経過してしまいました。あと30分と捉えるか。さあこの2人はどういった時間感情になっているか。ハンマーを振り下ろしていきます丸藤です。100
176センチ90キロ、ジュニアの体格でこれまで GHC のすべてのベルトを巻きました。ジュニア、ジュニアタック、ヘビー、そしてヘビーのタック、白 GHC も巻きました。ジュニアの天才がプロレスの天才に昇華したという丸藤、対するこのケンタ、ノアの闘神と言ってもいいかもしれません。革命児、闘神、闘志を前面に出すことでファンを獲得してきましたケンタです。足を捉えたラリアット、さあそして対角線距離を取ったケンタの動きが加速してきた。丸内が行ったぞ、さらにやっとカウンターになった。さらにはアウト、飛んでいった、ラリアット立ち上がる。丸内にもう一度、立ち上がるのならば倒してやろう丸藤、放り投げた。一気にここでケンタが息を吹き返しました。そうですね、このわけですね。さあケンタがニュートラルコーナーに上がっていきます。何を見せるか。丸藤はまだ立ち上がれません。距離がある、おーと一人立ち出すかい。フライングラリアットを見せました。カウント2つ、流れはケンタに傾き始めました。タッチザスカイ、かつては柴田と組んでいた時に開発した技です。そしてまあこのケンタは、うんと、フィッシャーマンズスープレックス投げていきました。カウント2つ、そしてその柴田から現在は腕決めのまんじゅう固めを伝授してもらい、フィニッシュホールドが1つ増えたというケンタです。まあ、大阪大会ではケンタがこの腕決め卍固めで丸藤からギブアップ1つ取りました。グラウンドで1つフィニッシュホールドができるというのは選手にとってどうなんでしょうか。そうですね、まあ、強みでしょうね。やっぱりケンタの引き出しが1つ広がったというところです。さあカニバサミ動きを止めて、ここから流れるような体勢で STF、 このムーブもケンタは最近非常によく使います。そうですね、使いますね。入り方が独特だったりしますしね。そうですね、技の切り返し、相手の動きをそのまま生かしてこの STF に入ることが多く見られます。まあ、そういった意味でこの腕決めのまんじゅ固めであるとか STF、 打撃だけではないケンタの引き出しが広がり始めているという最近のケンタです。キャリアは8年5ヶ月になりました。ちょっとロープ取りですね。ロープまでは少し距離があります。ね、さあ丸藤が自らの力で打開できるか。残り1メートル、腕を伸ばしてもまだ届かない。さあどうだ、今右手がサードロープにかかりました。ロープブレイクです。この試合もうすでに30分が経過しています。GHC ジュニアヘビー級選手権、世界ジュニアヘビー級選手権のダブルタイトルマッチです。丸藤が10周年の区切りとして全日本プロレスに乗り込み持ち帰ってきた世界ジュニアヘビー級選手権のベルト。頑張ってますね。はい、タイガースープレックスには持っていかせないというところです。後ろからラリアットを放って、さあケンタが距離を取った、おーとよく見ていた丸藤かわした。走った勢いで場外に転げ落ちていったのはケンタ。丸藤よく見ていました。そうですね、場外のケンタ、リングの上の丸藤、丸藤がケンタを見た。そこには高さがある。トップロープを飛び越えて、これは距離を取りました。ラリアットかかわした、鉄柵の外に放り出されました。飛びますか、飛びますか。これは2年前にもあった、2年前にもこのシーンは見た。2年前は自分の首を鉄柵に打ち付けたという、あの光景が今夜再び、今一度鮮やかに決まっていきました。決まりましたね。2年前はあわやというシーンもありました。そうですね、はい、そしてまあこの技でケンタは鼻あるいは目尻から出血をしたというシーンでしたが、
この試合では当たりが決めていった。さあもうすでに場外カウントがここで4つになっています。あ、きついですね。まだ鉄柵の外、健太の視線はどうだ。少し今目が意識を確認しているというところですが、場外カウント6まで来ました。場外カウント、この試合は10カウントです。さあ残り3つで回転か、8まで来た、9で戻りました。試合時間は35分を経過しました。2年前の GHC ヘビー級タイトルマッチは35分34秒、その戦いをこの2人は今日超えようとしている。全体重を乗せた勢いで松田場外転落、はい、もうこの丸藤はそのスピードと体重を生かして仕事くださいね、はい、チャンスです。さあジャーマンホールドした、カウント2つ、手を離しません、クラッチを外さない。ちょっと低かったですね。もう一発狙ってみましょう、もう一度決めに行くというところ、さあジャーマンか、ケンタを振りほどきたい、振りほどいて腕を取った、ラリアットかわしてクロスアーム式だ。このまま投げ切れるか、ケンタがこらえるか、受け身が取れません。ここに来ても大技はちょっときついものがあると思いますしね、あまり受けたくないところですよね。サードロープに足をなんとかかかりました。ピンチは打開しましたが、おっと今度はスリーパン対コブラクラッチ取れますね。さあそのままグラウンドに展開して、コブラクラッチの三角締め、どうでしょう決まり具合は。決まってると思いますよ。ケンタの顔から力が抜けてきました。大技に行くと見せかけてのこのサブミッション、ここで落ちたら終わりですからね、はい、さあここで2年前の GHC ヘビーの試合時間も超えました。あのベストバウトのその試合時間は超えました。健三式クラッチをほどいて、今一度決まってますね、締め直しました、ね、なるほど、先ほどは前から今度は後ろから。ケンタとしてはどうでしょう。きついですね。ロープまでもまだ距離がある。このまま一気に締め落としていくか。さあ丸藤が団体の垣根を越えた2冠となるのか。ちょっと緩んでますね。丸藤がもう一回締め直せないと。なるほど、ケンタとしてはこのまま抜けていきたいところですね。そうですね。さあロープまであと少し、今右足がかかりました。ロープブレイクです。そうしかしまだコブラクラッチは解きません丸藤。今度は何を捉えるか、ん、変則でリストクラッチして後ろにスープレックス。西尾さん、今の技は新しい技でしょうね。そうですね、両腕をクラッチされた状態でのスープレックス、まあ、考えてないのかひらめきなのかどっちか分かんないですけどね、はい、コブラクラッチのその動きをそのまま生かしたという丸藤です。ケンタは口切ってますかね。あ、なるほど、出血が確認されました。ケンタ出血しています。さあここで丸藤が一気に決めるか。前代未聞のジュニア2冠に輝くのは丸藤かケンタか。さあここでコーナーにケンタを吊るして丸藤が見せる、この四方のリングを、そのリングの広さを存分に生かしたあの技を見せる。さあ丸藤を止め、フロムコーナーというコーナーをケンタがかました。見てましたね、読んでましたね、しかし下から立ち上げた、ダメージを負ったケンタ、ダメージを負ったケンタ、フロムコーナートゥーコーナーはかわしたが、依然として丸藤のチャンスか。なんと試合時間は40分を経過、60分の一本勝負、このダブルタイトルマッチ。さあケンタの表情がうつろだがどうだ、何が出るのか。おっと下に叩き落としたケンタ、ならばとケンタが今度はフットスタンプ。そうですね、さっきの逆ですね。膝かと
思いましたが、なんと後頭部にフットスタンプ。これは苦しそうだ丸藤。暴れてカウント2つ、まだ3つはつけません、まだ3つはつけません。まだ健太にはゴートゥースリープが、そして丸藤にはポールシフトが残っています。ロープにかけて蹴り上げた。健太を狙っている、何か危険な技を狙っている。膝を落とした、前から1回転丸藤。この丸藤の後頭部に少し、今度前からミドルキック、ダメージをため切りこうという健太。さあどうだ、だけど勝負になった。カウント 2.8、返す力がなかったですね、勢いがなかったですね。この丸口と健太、一瞬にして流れが変わりますね。そうですね、いつ試合が決まってもおかしくない、そんな展開になってきました。試合は40分を経過しています。60分の一本勝負、プロレス界の歴史を動かすこのダブルタイトルマッチ。トランスキックかわして、トップロープ、ロープを挟んだ展開、まさか不細工の膝蹴りをここから放つのか。下放送席だ、なんとロープ越しに不細工の膝蹴り放っていきました。高さ距離は関係ありません、そこがどこであろうと決めたい時に技を決める、それが健太の技を生み出します。さあ放送席前で大の字になっているのは丸藤。場外カウントは10カウントまでです。体力を回復させる暇はありません。8まで来た、9で戻ります。さあそして健太が畳みかけるスワンダイブのミサイルキック、さらには狙っている、高速ハイキック、大逆転。さあ健太が決めるか、世界ジュニアも取るか。そうそうそう、一気に行きますか、行くとこでしょうね。そのまま前に落とした、カウント2つ、右側の頭打ち、場内ストンピング、日本武道館に響きます。どちらが決めるのか、どちらが2本のベルトを腰に巻くのか。健太に一気に流れが来ました。パワーボムからゴートゥースリープに行く、そう知らないか、読み合っていますね。さあここで一度ギブアップを奪った、腕決めのマンジー移行した。堀澤さんどうでしょう、技はきついですね。それでなくてもだいぶスタミナ消耗してますからね、はい、やはり40分戦ってこの場面でというところですね。きついですね。丸藤が苦しい体勢、しかしそのまま自分の力でロープブレイクに行こうとしています、はい、一度はこの技でギブアップをしました。さあグラウンド倒れ込んだ、腕を決めた、腕を決まっている。あ、ここで右足がかかりました、出ていないですね。和田恭平レフェリー、厳しいところですね、はい、ロープの外に足首以上が出なくてはいけません。今はまだつま先だったということでロープブレイクをカウントしませんでした。肩がついた。さあここで丸藤のその分厚い胸板が上下に動いています。丸藤だいぶスタミナ消耗しましたね。丸藤のスタミナというのは非常にあるという印象がありますけれども、 そうですね、それでもやはりこの攻撃にちょっときつかったと思います。消耗しているという丸藤です。さあここで張っていく側頭部、一発も重いですね。さあ丸藤が時間差、おっとここは、ね、ラリアットではありませんでした。45分になった、ミサイルキック、時間差のドロップキックを放っていった。さあ試合時間は45分を経過しました。60分の一本勝負、その4分の3が経過しました。三沢さん、はい、45分が経過しました。長い試合ですが、ここまでご覧になっていかがですか。
どうでしょうね、ここからでしょうね。でも何が勝負を左右しますか。そうですね、まあ、やっぱり一番大きいのは精神面だと思いますけどね。精神面、どこまでその心の強さを持っているか。丸藤が先に立ち上がった。ケンカはまだリングの中央立ち上がれていない。畳みかけようとしてますけどね、止められますからね。さあケンタがここからでしょうね。だから、はい、この流れ式になると大技が飛び出します。おっと今場外のその記者たちを毒ように言葉をかけました。ケンタが丸藤をまさか場外のこの高さから、そんなことがあるわけがない、そんなことがあるわけがないが、絶対にないと言い切れないのが丸藤とケンタの試合だ。これを一つ打開しました。依然として危険な体勢。さあ丸藤が今度は健太を捉えた。ヘッドバット、珍しいですね。息を飲む攻防でしたね。今のところはなんか狙ってますよね、丸藤は。おっと丸藤が赤コーナーの近くから鉄柵の外、助走を十分に取ったニュートラルコーナーの健太、下から立ち上げた。どうでしょう三沢さん、高さでいうと2メーター以上ありますか。ありますね、はい。もう尋常ではない跳躍力。おっと今度は丸口が健太をこのコーナーから落とすというような仕草を見せました。丸口は言います、絶対に怒らないことなんてないんです。投げていってしまった。どうして君たちはここまでするのか。ところからクッションのないマット場外落とされていきました。いい技だと思いますけどね。マルフジにはダメージないですからね。そうですね、はい、確かにモロトモのスープレックスは自分にダメージがきますが、これはケンタだけ。さあ場外カウントが6まで来た。この試合は10カウントまでだ。どうでしょうこのダメージは。きついと思いますけどね。8まで来た、残り2つ。ワナレフェリーが起用宣言。今戻ったところにフルコーナー。丸藤直美散らばっていた。さあ丸藤が決めるか。速乾式のパワードル。カウント3つを我々には聞かせてくれない。60分の試合の中でその3つのカウントをこの2人はなかなか聞かせてはくれません。ケンタよく返しました。返しましたね。トラスキック、丸藤の時間になってきた。場外のダメージは取れてないと思いますからね、はい。さあここでアリアの調べ。さあケンタ返るか。カウント勝つ。今丸藤は何を考えているか。危険な技を出しても立ち上がってくる。代名詞白縫いを出しても立ち上がってくる。かつての後輩、かつてのパートナー、そして今のライバルを見て丸藤は今何を思うか。健太のエルボー、丸藤も返す。時間差、技を仕掛けた丸藤も膝をついて体力を回復させる。そして健太のその厚い胸板がまたも上下動している。今ここまで来たらもうあとは意地だけですよね、はい。60分の一本勝負。カウントは2つ。 GHC ジュニアヘビー級選手権と世界ジュニアヘビー級選手権ダブルタイトルマッチ、試合時間は50分を経過しました。50分を経過しました。残り10分。白縫いには行かせないか。どうする、その場で前へ回転、組んでなんとか
ました。しかしこの技をもってしてもカウント2つ。丸藤は次はもう何を持ってくるか分かりません、ね、まあ見てる方はねこれいけると思うんですけどね、はい、やってる方はそうはいかないですよね。もう50分を戦ってきていますこの2人。もうあとは気持ちだというこの局面。さあここでまたもや流れ式か、シラヌイ行こう。流れ式のシラヌイ、あと蹴ったがバックを取った。ジャーマンかこらえる丸藤。流れ式この局面での大技は危険です。腕を取った、まさかまさか流れ式のですね、入っていない。あ、和田恭平レフェリーは肩が上がったと、まあ、微妙なところでしょうね、まあ、レフェリーが入ってないというのは入ってないですよね。カウントは2つでした。7番の浅田育英の膝蹴り完璧に決まった。どうだ今度こそ、これも決まらない。まあ難しいところですね。ギリギリです。そうですね、和田恭平の手は3つを数えません。ならば健太は右から左から強烈な決まった。さあどうだ今度こそ上がってますね。なぜ丸藤は起き上がれるのか、それが不思議に思っているのは健太だけではないでしょう。さあ健太2パットを外しました。そうですね、残り10分を切っている。ならばこれで沈めてやろう。膝入りましたね、はい、あの瞬間が来ることを丸藤は待っていた。ゴートゥースリープ持ち上げられるところを膝で迎撃、膝で出しましたね。今まで健太のゴートゥースリープをこういった返し技で切り返されるのは見たことがありません。そうですね、両者がダウンしている。カウントが5つまで来るところで両者立ち上がった。50分を超えてこの2人はまだこれだけ戦える。ハイキックふらついた丸藤、回転式トラスキック。三沢さん、50分以上経ったとは信じられません。そうですね、いやこの動きは60分だとこの動きはすごいですよね。この2本のベルトのために2人は戦っています。プロレスの歴史を変えるこの試合、 GHC と世界ジュニアのベルトが一つのリングで争われています。まあ、彼らの中ではもうベルトではないと思いますけどね。もう2人の男、そうですね、健太と丸藤の物語、8度目のシングルマッチ、ライバルとして負けられない相手、負けたくない相手、乗り越えなければならない相手、それが健太にとっての丸藤で、丸藤にとっての健太だ。戦になる。張り手が二人の言葉になる。60分の一本勝負、全てを出し尽くすか。ゴートゥースリープは切り返された。丸藤ふらついた。強烈なキックが健太にはまだ残っている。さあ張っていく打撃戦か。まだ張っていく。勝利の女神があなたが本当にいるのならばどちらに微笑むのか。健太がおっとトラスキック、54分経過した。さあ低空のトラスキック、これは入りましたが浅かった。そうです、カウント2つ。60分の一本勝負、残り5分を切りました。時間切れ引き分けの場合それぞれが王者防衛ということになります。つまりは GHC ジュニアヘビー級のベルトを元へ戻り、
世界ジュニアヘビー級のベルトは丸藤の元へ戻ります。残り5分で決着がつくのか。これまでの2人の戦いの中でもちろん最も長い戦いになっています。2人にしかわからないその会話がこのリングの上でなされている。ポールシフト、腕をクラッチした。ちょっとスムーズに入らなかったですね。でもなるほど、うん、しかし肩体へのダメージはどうでしょう。あると思いますよ。前回 GHC ヘビー級タイトルマッチではこの試合のために用意したポールシフトで試合が決まった。カバーが遅れた分返されましたね。その丸藤の左膝へのダメージだったということですね。両膝にもう来てると思いますけどね、お互い。その一瞬の時間で勝負が大事ですね。ポールシフトでも決まった。ならばケンタがゴートゥースリープか。もう残り時間も少なくなってきた。持ち上げた。さあ、マルフジを再び超えるか。ケンタが押された。またもや御堂さん、その鼓動は2つまで。この武道館のファンたちが、この相当つらいですね。でももうあとはその精神力というお話がありましたけれども、チャンスと思うか、ね、長いと思うかですよね。なるほど、勝つためにはどちらが必要ですか。やっぱチャンスだと思うし、ね、なるほど。さあ丸藤が今健太を見た。残り3分、スタミナを消耗しきったこの2人、チャンスと思えるのはどちらか。丸藤か健太か。この60分の物語、ラリアット相打ち。試合時間は3分を切っている60分の一本勝負。さあ丸藤をカバーしたのは健太だ。どうだ、カウント2つ。60分時間切れ引き分けというのはノアの歴史上まだありません。残り2分、決着がつくか。これは綺麗に速攻に入った。さあ覆いかぶさるようなカバー、右足サードロープ。勝機と見るのはどちらか。今いい形に入ったんですけど ねもう健太は意識がないかもしれません。その中で右足がサードロープにかかった。さあここで一気に、なぜだ、どうしてだ。58分を超えて男が戦っている。60分戦ってきたこの2人、打撃戦もう3秒あれば勝負がつく。そこでボール最後に落としました。真っ正面ではない変形のポールシフト。さあ残り20秒、まあ、カバー行きますね。まだここでカバーに行く。カバー行きます。そしてシャリは勝ち取りました。ケンタとマルフジが最高の勝利を挙げています。プロレスの歴史に残るこのダブルタイトルマッチ、60分一本勝負は時間切れ引き分けになりました。
ノア史上初めての60分時間切れドロー。 GHC ジュニアヘビーのベルトはセンタのもとへ、そして世界ジュニアヘビーのベルトは丸藤のもとへと戻っていきます。伊沢さん、はい、とんでもない試合になります。よく耐えたと思いますよ、2人ともね。まあ、第2第1攻めに攻めたってところでしょうけどね。決着はつきませんでしたが、はい、伊沢さん、このリングの周りにたくさんのファンが詰めかけています。そうですね、まあ、本当ありがたいことですね。まあまあ、それはやっぱりでも結果でしょうね。まあ、2人の戦いがこうお客さんが集まったというのが、まあ、結果というかね、成果だと思いますよね。2年前は健太と丸藤の1勝1敗、そして2年ぶりのこの2人の戦い、引き分けということで、伊沢さん、はい、まだ健太と丸藤のこの戦いというのは今後ずっと続いていくんでしょうね。そうですね、まあ、今回が引き分けでしたけど、まあ、次は分からないですからね。まあ、勝負というのはやっぱりね、まあ、一発入っちゃえば終わるときも終わっちゃいますし、まあ、今日はね、やっぱり勝負がつかなかったって、まあ、お互いね、まあ、どう思ってるかってところですよね。満足するかね、まあ、ちょっと悔しさを残すのか、そこら辺はね、本人しか分からないですからね。さあ、そして今2人に自分の持っていたベルトが再び戻されました。今丸藤の表情には少し安堵の表情も見て取ることができました。悔しさか充実感か安堵か、その2人の胸に去来するものは何でしょうか。今そして和田恭平レフェリーの元で健太と丸藤の両手が挙げられました。日本武道館の真ん中です。両者はまだリングの上で言葉を交わしていません。一度時間切れ引き分けという宣言がなされました。今天を仰ぎ見た丸藤、そして唸れている健太、目を合わさない両者。あ、今そして健太がベルトを置き、丸藤もベルトを置いた。二人がお互いのベルトを置きました。今の握手とそして抱き合った姿にベルトの先にある2人の関係が、ね、そうですね、十分だと思いますよね。ありがとう。まあ、今そして和田レフェリーに握手を交わした。まあね、レフェリーも大変だったと思いますけどね。60分時間切れ引き分けになりました。健太は第16代王者として、そして丸藤は第27代王者として、今両者がそれぞれコーナーに上がってベルトを高々と上げました。ベルトの移動はありませんでしたが、2人がチャンピオンであること、そして2人の戦いが最高であることを我々に証明してくれました。そうですね、この丸藤と健太という戦い、もうこのプロレス界の中でグランドになりましたね。そうですね、やっぱりプロレス界のね、先はね、この2人に明るいと思っていいと思いますよね。決着はつかなかったがハッピーエンド。あ、そして今放送席、伊沢選手と丸藤ががっちりと握手をしました。伊沢さん、今丸藤と握手してどんなお気持ちですか。まあ、まあまあね、こちらからするともうお疲れさんって感じですよね。そして健太に今声をかけるとしたらどうでしょう。まあ、同じですよね、本当にお疲れさん。まあ、2人ともね、よく頑張ったっていうところでしょうね。まあ、やっぱりね、やってる本人たちが一番ね、きつかったと思うんですね、やっぱり。まあ、前回の G1 ヘビーのタイトルマッチでこの健太と丸内というのはジュニアとヘビーの垣根を超えてきました。そうですね。そしてこのタイトルマッチでその団体の垣根も超えようとしています。まあ、いいと思いますよ、まあ、うちの場合はね。